楽に死ねると思うな。この炎、しかとその目に焼き付けろ。すべてを灰に帰すだけだ。どうした？どうした？やっ！うぅ！うぅ！やっ！ほっ！やっ！ぐぅしぃ！ぐぅしぃ！やっ！くらえ！くらえ！消えろ！消えろ！燃え散れ！燃え散れ！沈め！沈め！メザオール！メザオール！死ね！死ね！跳ね！跳ね！ザクが！ザクが！そこをどけ！そこをどけ！前！前！邪魔だ！邪魔だ！うせん！うせん！はっ！と！にゃん！にゃん！わらっくだ！あめ！くだらん！くだらん！遅い！無駄だ！遅い！無駄だ！バカが！バカが！この程度！貴様！あぁ！焼き尽くす！焼き尽くす！クニーラム！クニーラム！俺が怖いのか？俺が怖いのか？遊びは終わりだ！泣け！叫べ！そして死ね！遊びは終わりだ！泣け！叫べ！そして死ね！遊びは終わりだ！もがけ！苦しめ！そして！食いつめ！もがけ！苦しめ！そして！食いつめ！うおぉ！果てつけ！地獄で食いろ！この炎で送ってやろう！地獄で食いろ！この炎で送ってやろう。うわぁ！すぐ楽にしてやる。望み通り灰にしてやる。己すら御せぬ未熟者など相手にならん。拳を交える価値もないわ。消えろ。両手の骨を折られたくなければな。貴様の評価など俺には必要ない。そしてその身に刻め。この場から消えるのもまた貴様だということを。オロチが復活し、あなたたちの手によって封印が行われたという報告は私も受けたわ。だけどこの地は依然不安定なまま。八神伊織、オロチに何が起きているの？貴様に語ることなど何もない。オロチの件は貴様らには関係のない話だ。よう赤毛、しばらくぶりだな。てめえのその高い鼻っ柱、叩きのめしに来てやったぜ。貴様になど興味はない。再びあの世へ返してやる。神楽には大会が終わるまでおとなしくしてろと言われたが、こうも運よく渡っちまったらな。やっぱ俺らはこうでねえとなあ、八神。外野の意見などどうでもいい。俺の炎に焼かれて死ね、今日。月を見るたび思い出せ。その目に刻め。
死への絶望を、俺への絶対的な恐怖を、恐怖をその身に焼き付けながら散っていけ。俺の行く手を塞いだ貴様に明日などあるわけがなかろう。貴様など余興にもならん、消え失せろ。貴様の身も魂もすべて燃やし灰に返す。貴様のくだらんあがきには飽きた、とっとと死ね。今はの際を迎えるその時まで炎に包まれながらワルツでも踊れ。もがき苦しめ、苦悶の中で己の愚かさを悔いるがいい。虫の息で何ができる、命が惜しければ失せろ。クズが、そのまま無様に朽ち果てて死ね。愚かな、俺を前にして五体満足で帰れると思ったか。愚かさも極まればここまで無様か。今日がそがれた、これで終わりと思ったか。止まらんぞ、貴様の息の根を止めるまではな。消し済みにされたくなければさっさと消えろ。二度と俺の前に現れるな。抵抗などせず身を任せていれば楽に行けたものを。炎の中で崩れ落ちる貴様の姿、滑稽だったぞ。この程度か、くだらんやつだ。貴様のアンコールに応える義理などない。贋作ごときが俺に歯向かうとはな。貴様などやつの足元にも及ばん。くだらん、俺を評するのは俺自身であり、貴様ら外野の言葉など取るに足らんわ。余興に付き合っている暇などない。炎の中でのたうち回り惨めに滅びている。オロチの因縁にケリをつけるのは貴様ではない。消えろ。そこまで眠りたいか、ならば苦しむ間もなく行かせてやろう。証拠りのない女だ、望みとあらば何度でもその身に痛みを刻んでやろう。触れたければ存分に触れるがいい。身を焼き焦がすこの豪華にな。その炎を見ていると血が騒ぐ、貴様を八つ咲きにしろとな。貴様の支援も貴様らの信仰も俺の知ったことではない。再び死ね。己の影と相棒ごっことは笑わせる。次はないぞ、小娘。やかましいぞ、神楽。貴様に俺と奴の因縁に口出しをする権利などない。貴様と並んで戦うなど見たびもありえん。愛すら残さず燃え尽きろ、今日。雑魚が、貴様の存在もその炎も何もかもが目障りだ。小バエがブンブンと尺に触る、さっさとオロチと同じ場所へ帰れ。渦中に落ちたバラは瞬きする間に灰と化す。貴様も同じ末路をたどれ。地に這ってでも吠えたけるか、無様な。貴様など狼ではなく野犬がお似合いだ。貴様は入れ物ということか。道具ごときに用などない。貴様の主を呼び寄せてみろ。神のごとき存在であろうと、この炎は全てを燃やし尽くす。恐怖をその身に刻むがいい。
闘争に酔いしれることが崇高とは笑わせる。貴様の語る格闘家なぞ飢えた狂犬に過ぎん。オロチの力さえも己の血肉に変えるという覚悟、貴様も少しは得たということか。己の影が恐ろしいか。今宵からは月の影にも震えて過ごすことだ。力を失った貴様など路傍の石、俺の足を止める障害にすらならん。おとなしく屋敷の奥にこもっていれば苦痛を知らずに済んだものを。今日貴様との因縁も何もかも全てここで燃やし消し去る。このままでは終わらんぞ。ふざけるな。力を制御するための訓練を行う。ちなみに暴走するとああなる。なあ俺も気をつけるよ。貴様らと話すことなどない。それはこちらのセリフだ。じゃあいちいち口出しせず黙ってろや。